日常演舞の食歌日記にようこそ。さて本日の演目はこちら。それでは演舞開演。ミスタードーナツのあやつじみ抹茶コラボ、今年も来ましたね。というわけで食べていきたいと思う。今年は生ポンデリング2種とで、きなこに至ってはこの追い蜜用の蜜豆、そしてこちらにホイップドーナツが2種あります。こあと一緒に、なんかこういう新しいポンデリングも見つけたので買ってみました。ですがそれだけではありません。現在ミスタードーナツが森永製菓とコラボして、全国でこういった自身ミスタードーナツの商品をイメージした森永のお菓子が販売されているので、今回はこちらも合わせて食べていきたいと思います。でお菓子もう一つクッキーがあるんですけど、それは残念ながら買えなかったので、今とりあえず買えた分を食べていきます。辻に抹茶コラボ今年も来ましたね。で生ポンデリングって確か自分が動画投稿を始める前に食べたことが、販売されて食べたことがあるんですよね。結構普通のポンデリングよりトロッとしていて美味しかった記憶が今も残っています。ですがまずはこちらのイーストドーナツコラボドーナツから食べていきますね。それではいただきます。はい、ここで一旦お菓子の方に行きたいと思います。まずはこちらの小枝マシマシダブルチョコレートです。ダブルチョコレートをイメージした小枝ということですが、どういう具体的にはどういう風になっているのかな。見た目は通常の小枝とそんなに変わっているようには見えませんが、いただきます。はい、続いてはこちらの白ポンデリング。白くて綺麗ですね。まるで表面のトッピングが雪のようにって、雪は下の方か、雪の上に何かが乗っている、そんな印象を受けます。ではいただきます。ちなみにちょっと量多いかなと思うので、飲み物としてはこちらのコスタコーヒーラテエスプレッソも用意してます。こちらもレビューしますね。しかしいつの間にラテエスプレッソなんて出ていたんでしょう。ミルクブラックとカフェラテは知っているのです。でこのまま一気にこのチョコポンデに行ってもいいかなと思いますが、せっかくですので合間にこちらのチョコボールポンデリングを挟んで、具体的にイメージできているのかどうかを確かめてみたいと思います。本当にポンデリングみたいな味になってるのかな。はい、中はこのように黄色いチョコボールですね。この黄色は何なんだろう。それではいただきます。はい、続きましてはこちらのチョコレート、先ほどのポンデリングの後に食べると何か変化はあるかな。それではチャンネル登録よろしくお願いします。はい、続きましては小枝ミスドだチョコファッションイメージ。さっきの袋の小枝はダブルチョコレートでした。こちらはチョコファッションなんですね。どう違うんだろう。見た目はこちらもチョコレートで覆われているだけにしか見えないのですが、まあ食べてみればわかりますよね。じゃあいただきます。はい、ラストは生ポンデリング。こちらは宇治抹茶ですね。緑の色がまるでエメラルドのように輝いているというのは大げさでしょうか。それでは何年かぶりの生ポンデ、いざ。はい、ラストはきなこポンデリング。黒蜜をかけるとこのようにテリッテリツヤツヤになりますね。見た目も綺麗になったところでいただきます。いや、どっちのコラボがじゃなくてどちらのコラボも美味しいよ。お茶のコラボレーションドーナツは香ばしさや甘さがしっかりあるし、お菓子の方もんって思うやったやつもあったけど、しっかりと本家本元の味を再現してるものもある。これはどれも美味しいよ。だけどその中でも選ぶならこういう順番になるね。最初に食べた2種類のイーストドーナツはどちらも生地にほうじ茶が練り込まれていました。コンビニのスイーツだと結構ほうじ茶とか食べた記憶があるんですけど、こうミスタードーナツのような専門店だと初めてな気もしますね。で食べた瞬間にほうじ茶の香ばしさが口の中にぐわっと広がってきて、抹茶とはまた違った良さがありました。その中に入っているわらび餅もしっかり弾力があって美味しかったです。もう一つホイップがあるのですが、ホイップの方は少しミルクチョコレートもかかっていて甘めで、
ほうじ茶の香ばしさは若干低くなってしまいますが、その分まろやかな味わいを楽しむことができました。ほうじ茶がより強く感じたいのであればわらび餅、少しまったりとしたいのであればにホイップがおすすめですね。で、その次に食べたこちらのマシマシ小枝ダブルチョコレートは、通常の小枝よりも確かにチョコレートが強く出ているような、そんな味でした。ただダブルチョコレートをイメージしてるかと言われると正直そこまでかなとも思いましたね。で、その次に食べた白ホワイトチョコのポンデリングは、ザクザクとした上のスプリンクルっていうのかな、トッピングがしっかりとカリカリとした歯ごたえを出していて、音も心地よく聞こえてきました。これはブラックの方でも同様ですね。ただブラックの方はいわゆるゴールデンチョコレートに使われているあの金色のとクランチがトッピングされているので、よりザクザクとした音が強く出ていました感じられて、そちらの方がおすすめです。で、そのポンデリングをイメージしたこちらのチョコボールは、ちょっとここ見落としてたんですけど、中にグミが入っているんですね。通常のチョコボールだとアーモンドだと思うのですが、グミが入ることでしっかりと弾力のあるポンデリングの食感が再現されていました。外側の生地もちょうどいい甘さで、まさに本当にポンデリングを食べているような、そんな気持ちにしてくれます。その後食べたこちらのチョコファッション小枝は、どうかな、正直チョコレートは感じるんですけど、オールドファッションの要素がどこにあるのかなという気持ちになってしまったので、今回のコラボお菓子の中では一番残念な結果になってしまっていますね。もうちょっとオールドファッションらしき香ばしさやサクッと食感があったらよかったのですが。で、最後に食べた生ポンデリングに種は、通常のポンデリングよりも弾力があるので、どちらかというとお団子に近いような印象を受けましたね。なんだ。で、黒蜜もかけるとまさにもうきらこ餅みたいな、そんな味わいがある。抹茶が練り込まれていることもあって、和のドーナツといった印象ですね。自分は、まあ、きなこの方もよく美味しかったんですが、若干黒蜜が足りて手に持って食べづらいのと、黒蜜の量がちょっと多すぎてアンバランスかなと思いましたので、通常の宇治抹茶生ポンデの方が美味しかったです。あと多分中にあんこが何かが入っていて、それでさっぱりとした甘さを感じられたのも良かったです。というわけで、今回のミスド商品は、まずコラボお菓子についてはもう文句なしにこのチョコボールが一番美味しかったので、代表として5点とさせていただきます。一方の辻でコラボドーナツにつきましては、やはりほうじ茶わらび餅と生ポンデリング宇治抹茶、この2つがとても美味しかったので、代表としてこちらも5点とさせていただきます。あと最後に飲んだこのラテエスプレッソコスタコーヒーについてですが、これはほんのり苦みがあって、でもミルクのまろやかさもあるバランスの取れたコーヒーですが、逆に言うとどっちかに火入れているわけでもない中途半端な印象も受けました。なのでスイーツに合わせる、でもブラックは苦手という好みの味覚の方であればいいと思います。なので、でこちらのコスタコーヒーエスプレッソラテにつきましては4点とさせていただきます。それでは、かげろうに私いるかな、あの夏は一体何があったんでしょうか。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。演舞終演、本日の演目はお楽しみいただけましたか。チャンネル登録、コメント、高評価していただけますと嬉しいです。ではまた明日の演目でお会いしましょう。それではさようなら。